ひとまずそのままにしておいてください。怪我をする恐れがあります。十分にご注意ください。今日午前10時18分ごろ、鳥取県と島根県で震度5強の揺れを観測する地震がありました。この地震による津波の心配はありません。この地震の後も鳥取県や島根県などでは体に感じる地震が相次いでいて、気象庁は警戒を呼びかけています。午前10時18分の地震で震度5強を観測したのは鳥取県の境港市、日野町、大府町、島根県松江市、安来市でした。また震度5弱が鳥取県米子市、比叡津村、南部町、大木町、日南町、島根県雲南市でした。映像は総理大臣官邸の現在の様子です。高市総理大臣が総理大臣官邸に入るところです。映像は総理大臣官邸の現在の様子です。先ほど高市総理大臣が到着をしまして、まもなく記者団の取材に応じるものとみられます。映像は総理大臣官邸の現在の様子です。エントランスの様子です。高市総理大臣が総理大臣官邸に到着しました。おはようございます。本日10時18分ごろ、島根県東部を震源とする地震が発生し、鳥取県境港市、日野町、江北町、島根県松江市、安来市で最大震度5の